こんにちは。エンジェルラダーアーティストオルハです。11月後半のリーディングメッセージをお伝えします。 A、B、C の3択から選んでくださいね。こちらが選択肢 A のカードです。キーワードはパートナーシップ。こちらが選択肢 B のカードです。キーワードは自分の世界観。こちらが選択肢 C のカードです。キーワードは月のサイクル。